この中に、カエルが、いますよ。まずは、練習問題です。そろそろ、正解発表です。カエルくんは、ここでしたー。さあ、こんなのが、あと、2問も続きますよ。次は、もっと、難しくなります。では、始めまーす。これは、ちょっと、意地悪ですねー。わからないよー。少しずつ、ズームしていくので、正解発表までお付き合いください。いかがでしょうか？見つかりましたか？顔が、ちょこっと、見えていますよ。まだら模様の、白っぽい、背中が、見えたら、それが、カエル。ああ、もう、見つかったねー。そうです、そこ。もう、わかりましたね。カエルくんは、ここでしたー。最後は、調子に乗って、さらに難しくしてみました。いやー、もう、自分でもわからない。すいません。もう少し、近づいてみましょう。もう、見つかった方もいるんじゃないでしょうか。カエルくん、丸見えですね。そろそろ、正解発表です。ここだよー。と、見せかけて、こっちー。カエルくんは、ここでしたー。難しかったですか？これで、カエルくんを探せ、は、終わりです。この後は、NG 映像をご覧いただきながら、さようならです。最後まで、遊んでくれて、ありがとうございました。